全福寺公園は東京都杉並区にある東京都建設局所轄の都立公園である。全福寺池を中心に遊具、遊歩道が整備され市民の憩いの場となっている。また、全福寺池は全福寺川の水源にもなっているほか、東京都水道局杉並上,上水所の水源になっている。北と南に2つの池がある。 池を中心に憩いの場として整備され、公園としては1961年6月16日に開園。井の頭池、美穂寺池と並び武蔵の三大遊水地として知られている。なお、中流の杉並区成田西から成田東にかけて全福寺川緑地があるが、全く別の公園である。全福寺池は古来より武蔵の大地からの遊水地として知られていた。 まだ農村だった江戸時代には、貴重な水源であった。また池は、地の市とも呼ばれ、付近一帯の上井草村は、別名地の井村とも言われた。全福寺の名の由来は、池のほとりにあった寺の名前に由来しているが、江戸時代に廃寺となっている。また、ややこしいが近辺に、全福寺という名の寺が現在あるものの、これは、福寿庵という、もともと違う名前だった寺で、 高年地名を取って解明したものであり、池の名前の由来にはなっていない。湧水量も多く、近辺には、武蔵野の雑木林を思わせる木々も多くあり、野鳥や草花も豊富で、都内でも数少ない自然豊かな公園である。全福寺公園の地図、ありがとうございます。